始まりました YouTube。 はい、というわけで谷口玲子です。今日はですね、キハに来てます。キハに、あの、誕生日なんです、キューブリックの。というわけで今日のメンバーはこちらです。イエーイ、こんにちは。自己紹介、はい、誰から誰から、私、はい、奥山静香です。はい、シアターキューブリック入団1年目、大沼優希です。おい、いい声。一番のりこです。はい、というわけで誕生日なんですよ。そうですね、はい、12歳、ありがとうございます。の12歳の時に皆さん何をしていましたか？12歳の時、はい、小学校6年生、はい、私始まったわ。始まりました。あのね、まもなく妹が生まれる頃。ああ、そうなんですよ。年の離れた妹が、13違う妹がいまして。すごいよね。ちょっとそれワクワクだったわよね。ワクワクだし、ドキマギよね。あ、そういうか感じでした。はい、そして12歳の時、何ですか？12歳の時は、野球少年でした。意外かもしれないですけど、そうなんです。野球をやって、ね、東京ドームに巨人を応援しに行って、あ、巨人ファンなんですよね。辰野リーって、辰野リーって応援して。ポジションポジションはライトです。おー、ガイア一郎。なるほど。そして私は、私も意外かもしれませんが、吹奏楽に入ってまして。何でしたの？クラリネット。クラリネット、初めて聞いた。受けるんだ。受けるけど、なんか私楽譜の読み方を間違えてて、あの、聞こえてくる音と私が弾く楽譜の音が違うから、ね、私が間違ってる、楽譜が間違ってるんだと思って、聞こえてくる音に合わせて弾いてたの。ダメだそれ。パートとしては間違ってるよね。私だけ違うメロディー弾いてたわ。まあ、でも、あの、感覚を信じるところは今と同じだと思うので、いいと思います。ジャズの人みたいね。ちなみに私は12歳の時、小学6年生でした。いや、みんなそうだね。みんなそうだね。全国的にそうだね。手ぼけてみた。あ、そうなの。そうなの。わかりづらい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 。みんなわかった。ツッコミがいた方がね。ツッコミがいた。みんなに励ますわ。はい。というわけで、まあ、12歳のシアターキューブリック、今こんな感じなわけですけれども。はい。こんな感じなわけですけれども、もうすぐ、舞踏衆色のミストラル、5月に公演があります。なんと葡萄酒色のミストラルの再演はちょうど同じ時間、日時なんです。同じ日時に、初日が同じ日なんだよね。ビデオを持ってる方、ビデオなんですけど、ビデオを持ってる方は裏をこうひっくり返してみてもらうと、5月231年前の5月23日、まるまる日時が同じっていう。何これ、何、奇跡、ハットトリック、ね、すごいね。3回何か一緒じゃないとダメなんだよ。ごめんごめん、そういうやつ、なんかすごそうなやつですよ。すごそうな、なんでもいいですよね。そうなんです。というわけで意気込みを聞いてみたいと思います。はいはい、はい、私はですね、そう、初演はまあ普通にみんなとやりましたよ。再演の時にちょうど子供を産んで3ヶ月目だったんですよ。産んだ3ヶ月目に急遽出ることになって、急遽10日間で芝居、セリフ、動き、全部ダンス覚えて出たんです。私すごいよね。そういうことがあって、で、次は、まあ、あの、今度はちゃんとね、あの、キャストじゃなくて舞台衣装を頑張るんですけど、はい、そういう、なんかだから今回は本当に客観的に見られるので、それもまたすごい楽しみですね。そうですね、楽しみですよね。そうですよ。そして入団1年目の大沼君は、はい、近いもう寄ってください、どんどん寄ってください。近いんだよな、カメラがどんどんもっと寄ってください。喋りづらいんだよ。赤くなるぞ。赤くなった。みんな生やさないで、かわいそうよ。そうですね、かわいい。何の動画だよ。僕はあの去年の6月に入ったので、はい、まあ、この5月の末に行われるこの公演が1年目を締めくくる最後の公演ということで、やっぱりいろいろ経験させていただいたんですね、この1年は。その去年はいきなり主役をやらせていただいたりとか、まあ貴重な経験をさせていただいて、いろいろと、そうですね、感じることのなかったものを感じたので、それをまたキューブリックで、僕は戦国時代もの以外の
公演を全く知らなくて、ゆるかさんの書くお話でファンタジー、いわゆるそういうファンタジーっていうものを実は全く知らないんですよ。だからそれも触れられる初めての機会なので、なんというか僕が新しく感じられるキューブリックの一面というのをお客さんと共に楽しんで、一緒に劇場で楽しみ合って素敵な空間を作れたらなと、そのように思ってます。おー、素晴らしい。そうだね、そうだわ。私はそのさっき言ってた奥山さんの子供のお守りをしていました。そうだったわね。人生で初めて赤ちゃんのおしめを変えるという大役を務めて、そうでしたね。みんなが本番やってる中で赤ちゃんが泣いて泣いて、私も半泣きになりながら、お母さんもうすぐ出番を置いて帰ってくるよって言いながら、なんか頑張ってた公演っていう思い出です。あとはちょっと失敗談がありまして、当時劇団員役者もケータリングっていうそのスタッフさんとか、 なんかお手伝いしてくださる方に料理をお出しする、 ご飯をお出しするっていう、そういうお仕事があって、それを務めさせていただいたんですけど、夏だったから冷たいものを食べてもらいたいと思って冷やし中華を作ったら伸びに伸びて、そんなのなんか食べれねえよみたいな大ごとになって、照明さんの前で号泣したっていう、それが今でも伝説になって、伝説だね。一番の料理って伝説なんだよね。それから料理を頑張り始めて、味噌汁がちゃんと作れた。良い進歩ですよね。大事ですよ味噌汁。リング作ってくださいよ。いや、ちょっとあそこ、あ、でも劇場が違うから大丈夫です。え、何が何が大丈夫？そこガスが使えなかったの。あ、大事にガス。わかる、このあれよ、電気難しいのよ。電気難しい、全然公演の話と違うんです。料理の話だよね。そういう、そういう思い出がある公演ですよ。なるほど、はい、頑張ります。じゃあ頑張りましょう。頑張りましょう。というわけで、はい、あれよ、谷口さん、そう、谷口さんは、私は頑張ります。何を？ざっくりよ。ざっくり。なるようにしかならないものね。そうなんですね。なるようにしかならないという精神をキューブリックから教わりました。頑張りたいと。ざっくりしてるわ。思います。はい。はい。というわけで、はい、YouTube 今回はこのメンバーでお送りしました。また次は誰になるのかお楽しみです。お楽しみ。はい。それでは皆さん、せーの、さよならと言います。せーの、さよなら。